知ってるでしょ。うちの家族は大変だったからさ。私泣いてばっかだったもん。でもさ、泣いても泣いても何にもならなくて、全部バラバラのままで。だからあの時はもう何にも欲しがらないようにしてた。その方が楽なのかなって。